はい、どうも、ケマイです。今回なんですけども、エピックの話をね、ちょっとしていこうかと思います。まあ、現状ね、今、アップルとエピックって、もう超対立関係にあって、もう絶賛裁判中みたいな感じなんですよね。で、まあ、そんなアップルとバチバチ喧嘩してる、まあ、エピックなんですけども、実はね、こう、スチームともね、喧嘩をしているわけですよ。まあ、同じね、ゲームのプラットフォームっていうところで、まあ、サービスとしてはすごく似たようなものを提供しているんで、まあ、ライバルっていうことで、まあ、スチームともなかなか、仲違いというか、バチバチやり合ってるわけなんですけど、そんなエピックゲームズなんですけども、このね、やっぱスチームとのバチバチを繰り広げている間に、赤字が300億円を超えたっていう、ちょっとね、えげつないことになってるみたいです。というわけで今回はこのエピックゲームズが、アップルと、あとね、スチームからもうボコボコにされて、今ちょっとね、かわいそうなことになっているっていう話と、まあ、ここら辺にまつわる、ちょっとプラットフォーム界隈の話をちょっと取り上げてみようかなっていうふうに思うんで、まあ、気になる方はぜひね、最後まで見ていってください。このチャンネルでは最新のゲーム情報やおすすめのゲーム紹介、あとはゲームレビューとかやってます。ぜひ他の動画も見ていってください。よかったらチャンネル登録や高評価もよろしくお願いします。はい、というわけでやっていくんですけども、まあ、まずことの経緯で言うと、エピックがまあなんでアップルと喧嘩してるのかっていうのを超手短に話すと、iOS 版のね、フォートナイトがあったんですけども、まあこのね、ゲーム内ですごくね、基本的なところなんですけども、iOS で出されているスマホゲームって、まあ結構ね、課金が中に入ってるものってあると思うんですけども、あの課金額の 30% ぐらいはアップルに持ってかれてるんですね。で、このね、フォートナイトを作っているエピックゲームスが、このね、アップルへの税の徴収っていうところを、ちょっとね、気持ちよく思ってなかったみたいなんで、ゲーム内でアップルの目をかいくぐれる課金ルートっていうのを作って、で、それでアップルに指摘されて炎上したっていう感じで、そっからずっとエピックストアと、てかエピックゲームスと、アップルっていうのが喧嘩してるわけですよ。で、まあね、エピックが何を言ってるかっていうと、おい、アップルと、お前らのそのね、30% の手数料ちょっと高すぎるんじゃないのっていう風に言ってるんですね。エピックもね、エピックストアっていう自分のストアを持ってるんだけど、ここのね、手数料に関しては 12% っていうね、低い価格で出すことができるんですね。という感じで、まあ、エピックの言い分としては、もうほんとアップル、お前らちょっと高すぎるから、つって、もうほんとやめな、30% は、つってもう切れてるんですよ。それに対して、アップルが何を言ったかっていうと、いや、でも手数料 12% でやってるお前らめちゃくちゃ赤字出してるけど、それ大丈夫なのっていう風に突っ込んでるんですよ。という感じで、まあ、めちゃくちゃ痛いところを突かれてしまっているっていうのが、このね、今回のエピックなんですけども、ただまあ、これを言われてもエピック側的にはもう 12% で一応十分なはずなんだよって、もうこのサービスを展開するにおいてはもう 12% でもう間違いなく大丈夫、これで絶対やっていけますっていう風に、まあ、一応言い分としては今言ってるっていう感じなんですよね。っていう感じで、まあエピックに関してはこうスチームとかアップルっていう、まあね、めちゃくちゃ競合他社がいるわけなんですけども、まあ後から乗り込んでいったけど、なかなかやっぱその競合っていうのが強くて、シェアをもぎ取れないっていう現状がやっぱあるんですよ。やっぱり独自の iOS っていうOS を持っているアップルっていうのはもちろん強いし、でも PC の方ではめちゃくちゃね、スチームが幅を利かせてるわけじゃないですか。もう長いしね、やっぱり歴史も。だからまあ後から入ってきたエピックっていうところに関しては、なかなかまあ風向きが向かないわけですよ。じゃあなんでエピックがここまでね、赤字になってしまったかっていう根本原因を探っていくと、やっぱりね、独占っていうところがね、すごくあるみたいなんですよね。まあ結構エピックってゲームを今独占することを頑張ってるんですよ。まあなんか薄々感じてる人はいると思うんですけども、まあ例えばヒットマンとかもそうだし、あとはまあコントロールとかもそうですよね。で、本当に1本のゲームを次元独占するだけでも10億以上かかるらしいんですよ。まあ、そういう感じで、まあ、めちゃくちゃもう独占っていうところにお金をかけているがゆえに、めちゃくちゃ赤字になってしまっているっていう、状態みたいです。でね、このね、独占っていうところ、まあ我々にとってはあまり気持ちいい話ではないんだけど、このね、エピックゲームスの CEO であるティムさんがね、こんなことを言ってるんですね。ゲーム業界に恒常的に影響を与えて、現状を打破するための唯一の方法は独占だっていう風に言ってるんですよ。まあ、ちょっとね、変な表現というか難しい表現ではあるんだけど、まあおそらくまあ意図的には、まあ結構ゲーム業界ってもうほぼほぼ新規参入しづらい独占状態が続いてるような界隈ではあるんだけど、まあこういうところをぶっ壊すにはもうほんと独占しかねえっていう風に言ってるって感じだと思います。これちょっとね、ニュアンス間違ってたらちょっと申し訳ないんだけど、まあ個人的にはそういう風に捉えましたっていうことをまあ言っていて、まあこれに関してはやっぱユーザー的にはちょっとね、なんか気持ち悪い発言ではあるんですよね。ちょっとやめてくれよと、勘弁してくれエピックと、思っている人もたくさんいるんじゃないかなっていう風に思います。っていう感じで、多分まあ今後もね、エピック側に資金が続く限り、どんどん独占タイトルっていうのは、まあ次元なり、まあそういう感じの独占っていうのは増えていくのかなっていう風に思うんだけど、どうすかみんな的に、もうその独占っていうところに関して、やっぱ個人的にはこれ本当にね、一ユーザーの意見なんだけど、まあエピックもまあ
あってもいいかなっていう風に正直思うんですよね。やっぱその競合他社がいないとどうしてもまあ一強になってしまうと、もうやりたい放題になっちゃうから、やっぱその競り合ってどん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 サービスを良くしたりだとか、お互いに切磋琢磨し合える関係性になってほしいなって正直思うんで、やっぱエピックもエピックで生き残ってほしいなっていうのは思うんですよね、やっぱりね。ただまあそんな感じで結構ね、このねエピックっていうところに関してはね、めちゃくちゃ好きな人と嫌いな人が分かれるんですよ。個人的には結構好き、昔から本当にお世話になってる、いろんなゲーム出してきてすげえ楽しませてもらったし、なんか好きな会社ではあるんだけど、まあ多分ねあんまみんな知らないと思うんだけど、15年前だからもう20年ぐらい前になるのかな、あのアンリアルトーナメントとかさ、俺めちゃくちゃやってたのね。でもアンリアルトーナメントがちょっと下火になってきたと思ったら、もうギアーズオブウォーでボーンって来てみたいな。でまあいろいろゲームが出たりしてきたんですけども、でも多分ね今好きじゃないっていう人も結構いると思うんですよ。この独占問題っていうところもまあそうだし、あとはこのエピック結構あのトリプル A 級のタイトルっていうのもめちゃくちゃ無料で配布したりしてるんですね。まあこういうところを見て、あすごい無料でこんないいゲームめちゃくちゃ配ってくれるんだ、すげえ好きなんだけどエピックって思ってしまう人もまあ結構いると思うんですよ。あのそれでね、あのお世話になってる人っていうのがめちゃくちゃ多いと思います。特にねあの去年の年末とかその辺のシーズン、クリスマスとかそこら辺のシーズンにはもう何毎日のようにトリプル A タイトルの、ゲームを配布しまくっていたんで、それでもまあ結構話題になりましたよね。まあそういう風にかなりね使ってくれてるユーザーに対してかなり手厚くいろんなゲームを提供している、エピックなんですけども、一方でねこういう見方もできるんですよ。まあそのトリプル A 級のゲームの価値を落としてるっていう風にも一応ね見えるわけですよ。まあやっぱりお金を出して買ったユーザーからのあの反感っていうのも一応買っているし、まああとはもう無料で配布することによって、いやオンラインがめちゃくちゃ荒れちゃったんだけどどうしてくれんのとかさ、やっぱりね無料でゲームを配るっていう、まあ一見良さそうに見える対応なんだけど、いろいろ結構やっぱ問題があるみたいで、まあそういう風な視点で見ると、まあ意外とこのエピックに対していやちょっと待ってよっていう思っている人もやっぱ中にはいるみたいなんですよね。あとはやっぱこのエピック結構あのバックにねテンセントっていうでかい会社がついてるんで、そこがやっぱりちょっと気に食わないっていう人もやっぱ中にはいるんですよね。まあおそらく本当に多分そのテンセントマネーというか金の力でめちゃくちゃ独占しているっていうのが現状だと思うんですよ。まあ、多分どんなにねエピック自体が赤字になったとしても、まあ、バックについてるスーパーテンセントマネーがある限りもうゾンビのように復活してきて、あの多分ひたすらねあの独占しまくるっていうあの感じだと思うんですよね。まあここまでもかなりあの大きなタイトルが独占されて、あの例えば1はスチームで出てたけど2はもうあのエピックで独占されてるみたいな、そういうゲームが昨今すごく増えてきたんですよ。あの例えばさ、まあ、ディビジョンがそうだね。ディビジョン1はスチームで出てたんだけど2になって、エピックで独占になって、は？何そもそもエピックストアって何それっていう感じでまずねびっくりしたんですよ、みんな。結構その時まだあのディビジョン2出た時ってそこまでねエピックストアが大きくなくてまだまだ全然ちっちゃかった時なんだけど、その時にまあいきなりねディビジョン2がエピックになりました、はぁ、何ですかそれってなって結構、炎上したというか、ユーザー間でもはぁ何それっていう感じでかなり盛り上がっていたっていう感じですね。で結構最近の話になるとシェンムー3、これがスチームで販売されるっていう風に事前に告知された上でクラウドファウンディング、していたんですけども、これが実際に発売されるってなった時にエピックから発売っていう風に変更になって、ユーザーからめちゃくちゃ反感を買って、そのクラウドファンディングした出資者たちに、その出資してもらった金を戻すっていう返金対応するっていう、こともありました。そんな感じでかなりこの独占するタイトルっていうところにマジで脈略がないっていうのもまたこのなんだろうな反感を買う理由になってんのかなと思うかな。まあ、本当に最初からエピックで出るようなゲームだったらそれは全然いいと思うんですよね。1最初から出てても 1,2,3 どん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 エピックのストア内でどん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 、まあ、あの勢力を広げてるというか、まあ、勢いをつけてるゲームだったらいいと思うんだけど、まあ、そういうスチームで出ていたゲームが突然ね、次回作からエピックで独占ですよってなるとやっぱりユーザーからすると意味わかんないし、そのねあのゲーム一覧のところにさやっぱ 1,2 で並んでんのがいいじゃんっていう人もいるわけよ。まあ俺も結構そういうタイプなんだけど、やっぱねゲームのライブラリー見た時に 1,2,3,4,5 って全部並んでるわって見るのがやっぱ気持ちいいわけよ。まあ、それがさ他のクライアントにしっちゃかめっちゃかになっちゃうのってちょっと気持ち悪いんだよねっていうね、一ユーザーの意見的なと
ところもあるわけで、まあそんな感じでね、かなりエピックに関しては好き嫌いが分かれるっていう、プラットフォームというか会社なのかなっていうふうに思います。まあそんなねエピックなんですけども、今も変わらずずっとアップルと喧嘩してます。あの裁判中でまあお互いに乳繰り合っているっていう、そんな感じです。でまあほんとさっきも言った通りね、あのアップル側的にはほんと 30% あの手数料として取んないと、もうほんとプラットフォームとして、まあその資金面でちゃんと黒字に持っていけないっていう現状がちょっとあるんですよっていう風に、まあアップル側の言い分があり、でそれに対してエピックは、いや 12% でもいけるよいけるよって言ってるけど、アップル側はいやでもお前ら赤字出てるじゃんっていう風に痛いところを突っ込まれてしまったっていうのが、まあ今回の話でしたね。そんな話が、まあ今回ちょっと話題になってたんで、まあこのエピックっていう会社の思想とともに、まあちょっと紹介してみました。まあぜひね、皆さんエピックのことが好きか嫌いか、これねちょっと教えてもらえたらいいかなと思います。そんな感じで今回の動画は以上になります。はい、というわけでやってったんですけども、まあこのね、あのエンディングのね超雑談コーナーなんだけど、本当にね、もう本当にエピックはいいゲーム作るわけよ。いや昔からね、エピックはこのなんだろうな、もう妖芸のテンプレみたいなゲームを作るのがまあ得意なのね。あのこれがやっぱ妖芸だよねみたいな感じのゲームを作る、もう多分ね、エピックをもう昔から知ってる人だったらなんとなくこのニュアンス伝わると思うんだけど、もうザ妖芸っていう妖芸作ってくるの本当に。でやっぱり本当に昔からのもう生粋の妖ゲーマーだから、もう本当にまあエピックが出すゲームに関してはめちゃくちゃ本当毎回のように買って遊んでましたね。本当にやっぱさっきも挙げた通り、アンリアルトーナメントに関しては、まあ、後の FPS にもめちゃくちゃ多大な影響を与えてるし、未だにアンリアルトーナメントのアナウンスなんてさ、結構いろんなところで、まあ、ネット上のミームとしても使われてるじゃん。ヘッドショットみたいなやつ、あとダブルキューみたいな、ちょっと渋い超低い声でかっこよくアナウンスしてくれる、あれダブルキューファーストブラッドヘッドショット、まあ、いろんなね、動画とかでも使われてると思うんだけど、あれ元ネタ、アンリアルトーナメントだからね。まあ、そんな感じで結構エピックにはお世話になってたんで、今後もね、潰れないように頑張って、なんかやってほしいなと思うし、それこそ、まあ、我々にね、いいゲームを安くで提供してくれるっていう、まあ、プラットフォームになってくれれば、まあ、ユーザーとしては、まあ、それに尽きることはないんじゃないかなっていうふうにも思うんで、まあ、引き続き個人的には応援していきたいなと思いますが、皆さんどうでしょうかっていう感じで、今回はこれで終わりたいと思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。ではまた。